はい、ようさん。おい。上野フェスティバルゴルフ。はい。ねえ。定期訪問。定期訪問。さあ、今日は何から行きましょうかね。この間のロストボール企画のネクスジンも前のモデルでも飛んだね。半端なかったですね。まあ、これではプロモーションになっちゃいますね。うん、ゴルフパートナーの、ブランドなんで。ゴルフパートナー系列のお店でしか買えません。ですね。はい。これはマジで費用対効果抜群ですよ。いいボールだね。で、これ、新作でしょ、これ。はい、新しいやつ。これまたさらに、ドン行ったもんね。ちょっと行きましたね。この間、テストやった時ね。これは別にプロモーションだから言うわけじゃないけど、本当に、マジで、すごいボール、うん。全然違ったもんね、初速ね。はい。これ、うちの、あの城、ゴルフガーデン店でもめちゃくちゃ、売れてます。うんうん、へぇー。はい。スーパーニューイン。なんかいろんなボール出とるの？なんか。うん、ニューイングも、久しぶりにリニューアル。うん、そうだね。なんかディンプルの形が変わってるもんね。で、ターマックスフライ。今度、ヒッコリー大会エントリーしてるから、どういうボールで出ればいいんだろうか。みんななんか普通のボールでやってるって。でもなんかソフトタイプって言ってたけど。うん、タイトリストで言ったら AVX みたいな。いや、ソフトタイプって言うからあれじゃないの？あの、ちょっと、シニア層向けの、やつなんじゃない？でも、ね。うん。普通のボール使ってる人もいるっていうか。うん。我々、あの、ボール検証でさ、うん、この辺ってやったんだっけ？飛びもんはやりましたね。はい。あ、そうだ。飛びもんやったね。はい。もちろんこのリビエラも打ったし、リビエラもね。うん。D1 も打ったし。そうそう。その辺は、あの、動画をご覧ください。過去動画を。で、ロストボールもやりました。やったね。はい、ロストボールもやりました。ロストボールもやったね。ちょっと僕が思ってた結果と違った。だからさ、このクラスの、今度違う、入り混じってるやつやるのも面白いね。うん、この間タイトリスト縛りでやったけど。そうそう、こういうやつね。うんうんうん。うん、これはもう遜色なかったね。うん。ロストボールでも良かったね。この辺、うん、この程度のいいやつだったらね。レベル高いね。これっていくらなの？これで1650円なんだけど、でもやっぱこうやってほら、売ってるブランドがバラバラだから。うんうんうん。あ、でもほら。ちゃんと AVX で揃ってんだけど、これはね。だけどほら。それすごいじゃん。ちゃんと揃えてくれてるんだけど、うんうんうん、例えばだけど、うん、俺は V1 が欲しいってなった時に、うん、なかなか見つけられない、うん。年代揃えてんのかな、うん、これ見る感じだと年代揃えてるんじゃない、うん、揃えてるよ。ここまででも揃える方がすごい大変だよね。うんこれ持ちサービー、ね。これめっちゃお得やん。うん。これ、いいじゃん。え、ヨゴさんもロストボールで試合出るんですか？いや、息子とかに。最近ボールが全然たまんないのよ。うん。ボランティアの方にあげるでしょ？はい。プラマで必ずあげるでしょ？はい。昔はね、ボールがじゃんじゃん使えたから。そうそうそう。今、シニアになってね。うん。あんまり。ガチで OB とか打たなかったら。一日一球でやってるから。うん。足りないんだよね、ボール。そうだ。試合の時とかね。うん。毎試合同じ人に、すいません、ヨコさんのボールくれませんか、うん、僕に聞きに来る人いるんですよ。ああ。そう。で、ちょっとね。一応、そう。もう契約が外れちゃったんだよ。タイトリストの人に言って、申し訳ない感じでやっともらってるのよ。うんうんうん。そう。だから、ちょっとね、すいません。はい。で、名前も書いてないし、本音、はい、なんでもないので、ね。そうね。心苦しいですけど。心苦しい。プロゴルファーはね、みんなボールガサガサもらえるからね。うん。そうでもないんですわ、私はっていう話で。あと、YouTube やってるからね。うん、タイトリスト勇気を持ってやめたからね。うん。その決意表明の動画もね。そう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 。ありますよ。さあ。
どうする？何に行く？これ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 注文してんでしょ？いつ届くのこれ。そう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 。でもだいぶ後回しだから、俺の場合こっち 11.5 だ。そうそう、これが届くんや。あ、これ13だよ。これ 11.5 だよ。あ、13.5 だ、ね、あれ、これも 13.5 だ。ここには 11.5 って書いてるんだ。本当だ。ミスシール教えてあげよう。まあ、普通のアマチュアの方は 13.5 度でもちょうどいいかもね。そうだね。ため上がり一人、上がりにくい人いるだろうから。うん。そう、なんかフラットだったからノーマルスリーブで言ってたんだけど。最初から VF 刺さってるじゃん。うん。ね。ちょっとね、テーラーは若干左組んで。ちょっとね、シニア後回しだから、だいぶ。来ない可能性もある。何かを訴えてます、はい、石井さん、すいません、よろしくお願いします。この間ね、深堀さんの動画もものすごい再生されて、そうね、あさんがスプーンを変えたっていうのが、おー、そう、ね、驚きだったね。これだっけ、 AI スモークのトリプルダイヤだったっけの、うん、プラスマックスプラスみたいな、売ってないやつやなかったから。プラスか。うん。これがトリプルダイヤ。ちょっとパラダイムも薄くなりました。うん、なんか薄いね。ちょっと薄くなったよね。はあ、あの T っていうのが厚くて俺も好きなんだよな。うん。Tなんか球上がらない人にとっては薄いのいいんだろうけど、うん、天ぷらのリスクも高まるっていうね、うんうんうん、そうね、そこがちょっとこう悩みどころではあるけども、そういう時にこのミニドラなんですよ。なるほど。このミニドラ、うん、買いに来たみたいなサムネにして買わないってやつそう、サムネ釣りはね、あんまりやるといかんですよ。でもね、そのサムネ釣りも織り込み済みとして考えてほしいです。うちのチャンネルは。いろんな人に興味持っていただきたいのは。諦めてくれる人もいるよ、ね。またかよってね。うん、ゼクシオね。ねえねえ、これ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 。ヨモさん。はい。これ並んでるのかなと思ったけど、まだかな、これ。新しいやつ？そう。これもう見たっけ俺。これは、あれで見た。あの、高橋達彦さん。ああ。ドライバー見させてもらって。はいはい。そう。達也も使ってるやつ。4種類ぐらいヘッドあるのよ。あ、そうなの？そう、それを早く見たくてね。あ、そうなの。うちもね、はい、あの、店長に、どうしますって言われたから、うん、知りなさい、知りなさいって言って。うんうんうん。あれ？あったよ。え？あったよ。あ、本当だ本当だ。これだよ。これか、よかったし。よかったね。でも、数少ないね、まだ。ああ。こんな感じ。これめちゃくちゃ売れるんじゃないかっていう噂ですよ。そうなんだ。マックスと、これが LS。なんかすげえとこ向いてんな、これ。マックスと LS と普通ね、3種類なのかな、ヘッド。何これ？これが普通のやつだね。え？普通のやつ、これ松山英樹使ってんじゃない？うん。ほらほら、やっぱりあるよ。TR と4種類あるんだわ。本当だ。TR が松山仕様かな？うん。で、これが。ちょっとさ、うん、ちょっと見てみて。え？ん？ん？なんか。わざとかな？いやいや、なんか置くとすげえ右向くし、ね、なんか、どういうこと？こんくらい右向く、ね、どういうこと？まあでも、松山、自信を持って振っているって。
弾きがいい、すげえと思う。これなんかさ、ここの塗装のせいでそう見えるのかな、うん、いやいや、なんか、ちょっと、向きかな、座りがちょっと。このマックスが優しさを追求、うん、そしてスピンで飛ばす LS、 スピン量調整も可能な LS、 ちょっと小さいのかな。あ、これが TR、 TR みたいな、 TR みたいね。 TR が多分マキさんが使ってるんですかね。ああああ、 TR みたいか、うん。あ、アイアンも出たよ。え、これも売れるんじゃないかっていう噂ですよ。え、セブンじゃないの？ ZXI。 あ、 I ってこと？うん。あれ、DST ついてないの？あ、買った方がいいんじゃない？もう。ああ、あ、でもあれだな、俺の今の自分の方がいいわ。めちゃめちゃ今日もともと撮影の予定じゃなかったからめっちゃ私服。なるほど。なるほど。なるほど。はい。まあめちゃめちゃ売れるんじゃないかという噂です。うんうん、すぐ売り切れになるんじゃないかという噂です。あ、本当？はい。それはどうして？もう期待の新作、松山が即投入っていうのは。あ、本当？うん。はい、ちゅうことで、はいはい、うん、最新モデルはこんな感じですね。そうですね、はいはい、次ちょっと中古のドライバー、はい、ラインナップちょっとどうなってるか見ていきたいと思うので、はいはい、次回は中古のドライバー当たります、はいはい、見つけますよ、いいの、はい。